今起きていることは恐怖に支配された生命の惨状と言える。事切れる前はホッとするのかもな。これで自由になったって。最悪無敵だ。俺たちはどうすれば報われるんだ。消え失せろ悪夢。どうしてこうなるの。死に急げクソバカ野郎。なあ、お前たちが捧げた命は他の命を踏み潰すためにあったのか。違う。俺たちが夢見た巨人のいない世界は呆れるほどおめでたい理想の世界だったはずだ。ざけやがれ。ここは絶対に通されや。はい、私は強いのでいくらかかってこようと。本当に地獄が好きなんだなエレン。いいよ、最後までとことん付き合ってやるよ。いってらっしゃいエレン。